頑張っていただいてます。そうなんです
で緊張してますか？やっぱちょっとあの白愛時計と違うチャンネルもあるし、ちょっと意識してます。やっぱあのそこの客層もしかしてかぶってなかったりもするので、うん、まあ、確かに白愛時計で見られてるお客さんと韓国ベース見られてるお客さん違うんですね。そうなんですよ。もしかしたら私のこと知らないお客様もたくさん、視聴者がたくさんいるもそうですね、かもしれないし、コウさんは TikTok も見てほしいですね。 TikTok のコウさんも見てほしいですよね。あ、そうなんです。ぜひあの TikTok のあの降参シリーズ、それ全部企画制作は全部この子担当なので、ぜひ私のなんだろう、あのちょっと片言の日本語とかあと皆さん、あとそうですね、その会社とのその楽しみとかね、スタッフのプライベート感満載の TikTok が、はい、ぜひ見ますよね。はい、見ていただきたいですね。